ハヤトマッハプロレスワールドへようこそ。本日はスーパーレザー輝かしい実績について触れてまいります。90年代ウィングや FMW を中心に暴れ回ったスーパーレザー、その正体はアメリカ WWF で軍人キャラとして活躍したコーポラル・カーシュナーです。インディー系外国人レスラーのイメージが強いレザーですが、実は一度だけ新日本プロレスに参戦しています。その際スコット・ホールとタッグを組み、坂口誠二の引退記念試合の相手を務めています。 WWF 新日本プロレスとメジャーでも十分活躍できる実力の持ち主でしたが、スーパーレザーという得意なキャラクターにレスラーとしての生きがいを見出しました。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。本日はスーパーレザー輝かしい実績について触れてまいりました。